吉浦でございます。吉浦さん、これは一部分でございます。うん、チンチン電車のレールですね。盗難防止用に。一度に食べきれません。残り1個でございました。これは柏餅ですね。こいのぼりですね。今日は5月の5日ですね。太くありませんからね。うまくね、これ差し込めません。風がありますとね、私が回しております。じゃーん、かしわ餅です。これもかしわ餅ですね。薄めそうね。撮影のスタンド置いてきましたので、うまくね、まだ外ね、雨でございます。夜にはね、曇りでもいいので、まだありますが、これはほんの一部でございます。ね、これだけ買いましたからね、直接ね。神戸では食パンで乗り切りましたからね、ほとんどね。他のものを食べましたからね。食パンづくめでね、私本日買い物に参りましたからね。食パン食ってね、近鉄百貨店でね、大量に牛の餌を購入いたしました。1年ぶりね。本店の方は1年ぶりですね。これで私が入ります。安定しないのね、これで安定する。それではね、14時に私の活動の時間でございますね。それではね、牛の餌を食います。大量に食います。久しぶりでございます。神戸嫌いですからね。本日近所百貨店ね、参りました。奈良まで行きますとね、全館営業でございます。時間は変更ありますからね。今日はね、もうとりあえずこちらで、こちらの伊東洋華堂のどこか何らかの書いていましたけどね、以前からね、持ち込んで食事できましたからね。他の方も食事されてますからね。ではね、ではありますね。